飲料ジュース、ソーダ缶自動缶シーリングマシン缶本体はシーリングプロセス中に回転しません。これはより安全で壊れやすい液体製品に適しています。機械全体のサーボ制御により、機器はより安全に、より安定して、よりスマートに動作します。